ヒデカワ女子部、毎月恒例のコーナー、うち中女子部。およそ19万ものアイテムを揃えるハンズマン草見店から、お家で充実した時間を過ごすうち中女子のために役立つアイテムをご紹介していきます。今週も始まりました、うち中女子部。今年も残すところがあとわずかになりまして、ハンズマンロケも今日が年内最後なんですよね。はい、そうですね、年内は今日が最後となっております。早いということで、今回ご紹介いただく商品は、はい、年末ということで、清掃、年末の大掃除に関する便利アイテムから紹介させていただきます。大掃除ね、気になりつつね、行き届いてないところがいっぱいある。あります。じゃあ手の届かないところのために、まずはこちらの脚立踏み台ですね。まずこちらインディアコーナーで、踏み台として展開してるんですが、非常にナチュラルなデザインとなって、今までのこのアルミのシルバーのイメージからすると温かい感じがすると思わないですか。あのアルミのやつってザ職人みたいで、しまい込んじゃいますもんね。そうですね。でもこれだとなんかインテリアにも馴染みそうですよ。ちょっと室内にあっても大丈夫なような、でいろんなサイズと形があるんですね。はい、こちらですね、要は踏み幅って言いますか、こちらのステップのところが幅が広くなって非常に安全な商品となってます。ここが広いんですね。そうですね、こう畳んでいただくと、まあこのもう一つのポイントとしては、非常にこの幅が狭いというところ、すごい隙間に入れられる。あ、ちょっと待ってください、前のやつと比べてみてください。よくある形も畳めるけど、う、ね、違う、ここが両サイドにこう段があるので、今度冷蔵庫の横とかに置けそうなぐらいの。置ける置ける。そしてこちらがまたちょっとデザインが違う感じですよ。こちらはまた、あの、こちらはですね、外のエクスリアコーナーで展開している商品なんですが、まあもちろんこちらもですね、先ほどの商品と同様にここのステップ幅が広くなっております。ここも取っ手として使えますので、まあそこも手を持ちながら上がったり降りたりすることもできるので。はあ、なるほど。さらなる特徴は軽さ。木目調で重厚感がありますが、アルミ製なのでとっても軽いんです。女性でも楽に持ち運びができます。はい、続いてこちらの商品です。お、これ何だと思います？なんだろう、なんか防犯のやつでこういうのありません？さすまた的な、でもなんか捕まえそう。確かに。でも何に使うんですか？これはランプチェンジャー。ランプチェンジ、電気交換、はい、はい、電気を交換する器具になります。ポールは最大2メートルまで伸ばせるので、高いところの電球を変えるのに役立ちます。ヘッド部分はゴム製なので、電球を優しくしっかりキャッチ。え、あれあれ行くんですか？遠いよ遠いよ、絶対手じゃ届かない。で、普通に入れていただいて、スポットはめて、はい、と回す回す。え、おー、取れた。なんで、わあ、取れました。すごい。もちろん取り付けも楽々。はめて、うん、あ、いいかもいいかもいいかも。え、これでできた。あ、できた。お、ちゃんとはまって回った時のキュッて感じが伝わるので、しっかりつくついたなって感じがあるし、はい、気持ちいい。そしてこちらは別売りで、従来のヘッドよりも少しコンパクトなタイプ。これを使うと、最近増えている天井に埋め込み式のダウンライトも交換できます。こちらのヘッドもゴム製。チャレンジしてみますよ、はい、本来ならこれ天井にあるタイプですよね。これ天井だから壁にこうありますけど。そうですね、今回ディスプレイを天井と仮定してですね。じゃあちょっと垂直にした感じがいいですね、はい、くるくるくるっと。お、でも抜けた感じがする。すごい。おー、取れた。取ったど。最初にご紹介したタイプはヘッドとポールセットで販売。そしてダウンライトにも使えるタイプはそれぞれ別売り。用途に合わせてご購入ください。さらに LED 電球のラインナップが新しくなりました。新年に向けて電球の取り替えはLED がおすすめ。フィラメント電球もあり、ダウンライトにも合うサイズや調光対応など、さまざまなタイプが揃っている上、お求めやすい価格です。さあ、続いては傘ですか？はい、いろんな種類があるんですけれども、はい、
こちらを見ていただいて、反転傘。続いてご紹介するのは反転傘。一見普通の傘のようですが、なんか違う。何？こう押し上げるようにして開けてもらっていいです？きますよ。こうね。あ、こわ。こっちが開くんだ。どうなのこれ。反転傘。その名の通り、普通の傘とは開き方が反対。しかし、一体どんなメリットがあるのか。閉じてみるとその答えが。はい、はい、表についた雨水とかは、ああ内側に入っちゃうんだ、はい、濡れた部分が内側に来るから、はい、普通は外が濡れてるんで、まあ、衣類を濡らしたりとかするんですけれども、その分がもう全然表の方はもうサラッサラですので、特に車の乗り降りとかもですね。あ、こうやってさ雨でこう帰ってきた時に車乗ろうと思って閉じようと思ったら引っかかるけん閉じて乗るやん。乗る。だけどこれって半分体こう入れながらこう入るよね。スルッと入れる。濡れた部分が内側に来るので、自分だけでなく電車やバスに乗った時に他の方にも迷惑がかかりません。さらにこの状態だと自立するので倒れないのもポイント。色は黒に加えて4色が新登場。優れものの反転傘、ぜひお試しください。もう一つあると便利な生活アイテムをご紹介。こちらはトイレスムーズステップ。洋式トイレでもこの台座を使うと和式トイレのような体勢になり、お腹に圧がかかる上直腸が伸び便が出やすくなるんです。便秘でお悩みの方におすすめ。テーマは年末に戻ってお片付けアイテムをご紹介。おしゃれなデザインの収納ワゴンが登場しました。収納したいものに合わせて高さを変えられるので、脱衣所やキッチン周り、もちろんリビングでも使えます。細々したものを収納すればお部屋もすっきり。続いては今流行りの吊るす収納に役立つパンチングボード用フック。形や大きさ違いで様々なタイプが20種類揃っています。例えばどんな感じですか？こういった、建材館にあるんですが、パンチングボードが別売りになります。はい、はい、こちらに、はい、上入れて、お、ぴったりサイズ。はぁ、長いのもこう上を入れて安定。これで安定すんの？だから壁にするときに壁を傷つけずにこのボードを置いておけば、こうフックがかけつけれるとか、有効活用できますので。キッチンやお部屋の小物をかけるのにぴったりです。ボードはアンティークなタイプも含めて4種類。木製なのでお好みの大きさにカットして使えます。取り付けは壁に打ち付けるか強力な両面テープでも OK。 ただし裏側にフックの金具が出るので、そのスペースを空けておくようにご注意ください。大掃除のついでにちょっとした模様替えもいかがですか？こちらは棚などの引き出し用のつまみ。種類はとっても豊富で、手前にディスプレイしてあるタイプはどれも税抜き100円とお買い得。かわいいね。かわいい。とても100円とは思えないクオリティのラインナップがずらり。早速こちらの引き出しで試してみることに。作業は1分もかからずにご覧の通り。すごい、はい、できました。簡単。わー、全然違う。むちゃむちゃ高級になった。本当に全然、もう本当取って違うだけでイメージが全然変わる。さあ、そしてハンズマンでは年末だけではなく年始のアイテムも揃っています。わあ、なんか一気にお正月になってめでたい感じがしてきましたよ。はい、ハンズの初売りは何かあるんですか？はい、福袋の方を、ご準備させていただいてます。ただし数に限りがありますので、お早めにご来店の方お待ちしております。毎年人気なんですよね。もう朝から並んでます。年始の準備もぜひハンズマンで。ということで、良い年を。